はい、エルコンドルパサー、コンドルが飛んでいくということですね。皆さんはね、多分1984年ぐらいですね、サイモンとガーファンクルでのコンドルは飛んでいくで聞いたことが多いんじゃないかと思いますけど、原曲は実は南米の方のアンデス地方の方の曲なんですね。1900年代の最初の頃にできた曲と聞いてます。はい、ありがとうございます。それではですね、ちょっと、メンバー、3人ほどおりましたけれど、3人でですね「灰色の瞳」という歌を、ちょっと演奏させていただきます。加藤登彦とですね、加藤登彦さんも歌ってますし、いろんな方が歌って、日本人の人は結構知ってる人多いかと思うんですけれど、ボーカルナンバーで、1曲やらせていただきます。
すいません、もう一回やります。ちょっと落ち着いてください。ちょっと緊張してますんで、もう一回やります。私の大事なこの上の歌をあなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下であなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下で泣きくたびれた笛の音。咲いた小さな花のようになんて寂しいこの夕暮れ。届かない想いを抱いてなんて寂しいこの夕暮れ。届かない想いを抱いて私の大事なこの笛の歌をあなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下であなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下でどうもありがとうございました。ちょっとね、抽選が出てるから。はい、ありがとうございました。今の曲もね、灰色の瞳っていう曲なんですけど、今の曲も結構日本で馴染みのある曲じゃないかなと思います。結構年配の方とかはね、リアルタイムで聴いたんじゃないかと思います。次はね、ちょっとぐっと曲調が変わって、耳自体っていう曲なんですね。向こうの方の、
ボリビアかな、ボリビアのティンクっていう喧嘩祭りがあるんですけど、喧嘩祭りのリズムです。非常にこうリズミカルでね、パワフルな曲なんですね。喧嘩祭りの踊りの曲なので、ちょっとメンバー一部外に出て前に出て踊りますので、ぜひ一緒にね、手拍子足拍子でリズム取って応援していただけると思います。ぜひ手拍子で応援をお願いします。Dijiste que me querías, pero es verdad. Siempre jugaste conmigo y antes te amaba. Vivo pensando olvidar, dejaré consigo. Te dejé dos soles vidas que iré en mi alma. Mi yuspa, mi digital, original. Luis pa kimi jitai, sageru pariwanki. Kimi jitai, sageru pariwanki puni. Kimi jitai, sageru pariwanki puni. Sharajito. オーくん抽選しに行こう。9時はい、ありがとうございました。ちょっとなかなかこれ疲れてる。ちょっと年には応える曲なんですけどね。ピンクのっていうリズムなんですけど、イミジタイっていう曲ですね。ボリビアの北ポトス地方のお祭りなのかな。向こうの女性が着てる赤い服がそこの民族衣装なんですね。帽子は結構実は硬くできてて、殴られても平気なような感じで、やっと固めでできてます。
はいじゃあ次はレイジョベースっていう曲なんですけど、結構みんな楽器古い曲の楽器が多いんですで、その中の一つでこれ三方になるんですけど、この曲この楽器をメインで使った曲です。非常に迫力のある曲なんで聴いてください。レイジョベースです。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ボリビアの音楽をですね今続けていますけれど、皆さんどうですか？楽しいですか？ありがとうございます。ありがとうございます。なかなかこうね耳にこう入ってくることって少ない音楽だと思うんですけれど、まあじっくりゆっくりこう聴いていただきますとね、結構日本人の金銭にこうビビッとこう響く部分がね結構あるんじゃないかなと思います。それではねまた続きまして、ちょっと今度本当にそれこそ日本人にぴったり合うような曲になりますけれど、物悲しい曲「リャキルナ」という曲「リャキルナ」という曲を演奏させていただきます。座ってみてなかった。
ありがとうございました。はい、ありがとうございました。30分のステージも、でこれでだんだん終わりに近づいてきて、次は最後の曲になりました。最後の曲も、皆さんが結構これは耳にしたことがほぼ8割方9割方あるんじゃないかなと思います。ジョランドセフェという曲なんですけれども、日本ではランバダっていう踊り、ちょっとセクシーなね10年ぐらい前に流行った踊りがあるんですけど、ランバダっていう曲で知ってるんじゃないかなと思います。ここではジョランドセフェ泣きながらっていう、うちのグループの唯一の女性メンバーのボーカルを取りますので、ぜひ聴いてやってください。ジョランドセフェ泣きながらです。
で盛り上がってたら優先切れるよ。お姉さんお姉さんって言ったら優先切れるから頑張んな。ありがとう。いいね。すごいね、のんちゃん。僕はどこで作ってるかな。花っこ花。ちょっと。おいで。じゃん。ここ座りして。ここ座ってて。まだ戻る。ごめん。ごめんなさいわ。帽子が。2回目はもらえるかもしれない。まだ次は使うからダメだって。次なんだ。1回目は次使うからダメだって。さん、結構プレゼントとかある。あ、そうなんです。今日の中でオッケーオッケー。できたものです。私変わった？本当？ありがとうね。座ってない。何作ってくれる？もう行かないで。何作ってくれる？戻っておいで。大丈夫？いいよ、抱っこ。いいよいいよ。ありがとうね。連れてきてあげな。抱っこしないで。ありがとう。どうもありがとうございました。皆さんありがとうございます。